横手市十文字町にあるゲストハウス鴨芝、発酵文化を楽しむバルもあるこちらで、今年新たに誕生したのがハードサイダーです。ハードサイダーとはアメリカでは主流のリンゴを使った発泡酒のこと。日本ではシードルというフランスの呼び方が主流です。美味しいですね。リンゴを使ってるっていうから、てっきり甘いのかと思ったんですけど、甘すぎず、でもリンゴの風味はちゃんとしますね。スパイスとの相性がすごいいいです。リンゴの香りはしっかりと、でも甘すぎず、炭酸は強めで食事にも合います。ハードサイダーのベースとなるリンゴはもちろん地元横手産。考案したのはゲストハウスのオーナー阿部まどかさんです。阿部さんは十文字出身で、ゲストハウスを始めたのは今からおよそ3年前。地元の人と横手に来る人が交流することで地域の活力を生み出そうと、築100年の古民家を改修しました。ゲストハウスでの時間をより満喫してもらうアイテムとして考えたのが、横手ならではのオリジナルのお酒でした。やっぱビールってなると、どうしても麦汁が海外のものだったりとか他の地域のものになってしまうので、でもリンゴのお酒であれば、もう全部リンゴ、ホップ、他の果物とか全部横手のものでできるなっていうふうに思ったので。はい、すー、どうも、お待ちしました。 ありがとうございます。秋田産の果実を使ったハードサイダー作りを地元の農家もバックアップしています。本当、素直に嬉しいなっていう気持ちが大きいですね。はい、すごく、若いのに、なんですか、こう責任感があって、とても頼れる方かなと思っています。はい、農家としてもぜひ協力していきたいなと思っています。阿部さんのハードサイダーは秋田市をはじめ3カ所で醸造されています。その一つが秋田市中通りにある醸造所。この日行われていたのは仕込みです。リンゴの果汁が次々とタンクへ。タンクの中に入れたら酵母添加して、で、24時間とか過ぎたくらいに発酵が起こって、で、あとはもう発酵期間になっちゃうので、普通の発泡酒と同じなので、多分1ヶ月弱をめどにして完成までこう持っていきたいなっていう感じですね。秋田市の市街地に醸造所を構える筒井智成さんは、自身も県産のホップや秋田杉を使ったビールを作り、提供、販売しています。阿部さんの思いを聞き、ハードサイダーの醸造を引き受けました。地域のものを使えるっていうのはすごくアドバンテージでもあるので、それをどういうふうにこう今の人に分かりやすくしていくのかなっていう部分が問題なだけで、すごくいいことであるのは間違いないですよね。日本ではまだ作り手も少ないハードサイダー。阿部さんのハードサイダー作りを支えるのは、今年1月のアメリカ・オレゴン州での研修です。1ヶ月間醸造過程を繰り返し見て吸収しました。目を引くことばかりでしたが、醸造技術以上に印象に残っているのは、ハードサイダーが人々の生活に浸透していることでした。クラフトビール屋さんでも基本何タップかある中の1個がサイダーになってたりとか、あとスーパーでもこうサイダーのコーナーがどんってあったりとか、こう日常の中に基本的にあるみたいな、こう珍しいお酒ではなくて、割とデイリーにこう 楽しめるお酒なんだなっていう。地元のリンゴで作ったハードサイダーを根付かせたい。そして人と人が出会い、ハードサイダーを手に交わりながら、新たな価値や魅力が醸される場所に。
阿部さんが描くゲストハウスの姿です。横手の、まあ、リンゴってやっぱり他の青森とか長野に比べたらまだまだその知名度もないなと思っていて、それでもやっぱりとってもクオリティの高いいいものが、しかもいろんな種類のものが作られているので、そういう新しい文化もガンガン作りつつ、その既存 の, その農業とかをもっともっとというかですね、みんなでこう楽しくやっていけるような街にもっともっとなれば楽しいですね。